私は旅行が好きです。時折旅行するのが好きです。時々大阪に旅行をします。私はバングラデシュのアランバグ出身です。アランバグは静かです。アランバグは川とマンゴー庭園おすすめです。モハノンダ川です。モハノンダ川は狭いです。バングラデシュの有名な料理はビリヤニです。美味しいです。ビリヤニはヤギ肉とご飯とじゃがいもの料理です。ビリヤニは辛いです。まあまあ辛いです。